ちょこれ行こう。話しゅう。社長、朝ですよ。起きてください。社長、いびきやば。社長、いびきする女ってどう思う？社長社長社長、やめて。起きて。うん。起きて。おい長女起きてる。長女社長、いびきする女どう思う？いや。パパ社長、社長社長、いびきしてるやん。鼻詰まってたらお金の出が悪いらしいで社長。ねえ社てるっ長ても社長ねえ社長ねえいびきかくんやめよう社長。あごめん。う。知ってるってもう。社長